結構来ますね。これ着るんじゃない？これ着ない。これ着るんですか？あ、そこはあのお任せしております、お客さんには。あ、では出発いたします。あ、ここ開けといてもいいですか？いや、いい。大丈夫です。これからですね、サルトリを通りまして、この奥にあります。いろんな関係と向かいます。はい、こちら正面がですね、サルトリになります。高さが65メートル、水面の幅がですね、103.6 メートルほどあります。この上をですね、私、サルが飛び越えていたので、名前がサルトリとなりました。存在するのは何ですか？落ちていたかもしれないですね。はい、こちらソロトミのちょうど真下、こちらがですね、先ほどお話しした7メートルの地点。ここ？はい、こちらが水深約7メートルあります。そうなんです。はい、日が足らないからね、暗いから。今はちょっと薄暗いんですけども、ちょうどお昼頃ですかね、太陽が真上になりましたら、その光が入って、ここまで綺麗に見えるから。そうなんだ。はい、だって、もう水自体が澄んでますので、うんうん、透明度がね、ここの方まで綺麗に見えますね。ここまで見えるなんて、ここまで綺麗に見えますね。お昼ぐらいね。ちょっと。それではですね、こちらで一つ目の道を見せていただきます。あ、すごい。あ、すごい。すごい。あ、あそこで、ほら、ほら。そこで。いやー、すごいね。ちょっと落とすよ。あ、すごい。でかいね。それから見ながら作られた時なんですけども、今は63年にですね、大きな洪水がありまして、それまでは山の上で一段の滝だったんですけども、この洪水でですね、山道であれば中にも地面に見られたら一段の滝なんです。
見て見て、奥の方が高い。これも高いですね。Oh, my God.